室内で安全に使える水発電機というものを開発させていただきました。で、この発電機というのはですね、まあ、革命を起こしたと言われる点が3つございまして、1つは音が出ないんですね。で、その次に2つ目としまして、公害を出さないんです。ですので、この2つを噛み合わさりますと、部屋の中で安全に使えるという、まあ、従来の常識を、まあ、覆したわけなんです。で、それに加えまして3つ目なんですけども、例えば、まあ、台風とかでですね、大雨、洪水になった場合に、まあ、災害時ですそうなんですね。そうすると、建物がこう浸水した場合なんですけど、そういった場合、漏電で火事になりますから、ブレーカーを落とさなきゃいけないという、全部落ちますよね。その事態の時は、その壁の中の電気を通せなくなるんですね。まあそうですね。そうすると、ソーラーパネルも使えなくなると。そうすると、すべての電源がアウトになるっていう事態になると思うんです。で、これは NHK で問題になったことがあるんですけども、多摩川氾濫か何かでタワーマンションが停電になったと思うんですけども、小杉のね。それでそういうふうな危険性のあるタワーマンションが都内に51棟あるっていうことを、まあ、NHK でやってたんですけども、で、そういった場合、私どものこの、水発電機はですね、大手商社さんに、まあ、教えていただいたことがあるんですけども、室内で分散して使う非常用電源として初めて見たというふうに言われたんですね。で、これはまあ、今ご覧いただいている特にこの右側の一番大きい商品なんですけども、これは最大出力が、まあ、1500ワットまで、つまりまあコンセントに挿して使う最大の消費電力量まで、まあ、供給するマックスの水発電機なんですけども、例えばですね、入院あ、えっと、手術をしている病院で、お医者さんがこう手術している間に、まあ、例えば急に停電になったとしましても、タイムラグゼロで、もうそのまま電気の供給を止めないもんですから、要するに、非常電源として。それで無停電装置になってるんです。ですから、それで最短でも72時間、電気を供給するものですから、極端な話、お医者さんが手術中に停電したことも気づかない、そういった究極の無停電装置なんですね。で、これ例えかば、ら、今言われた手術室なんていうのは、電力量が非常に高いですよね。そうですね。それでも70何時間持っちゃ要するにですね、その手術室の全部の電気量は非常に多いと思うんですね。で、これをですね、最初から固定概念を変える必要があるんですけど、全部を一つの機械で賄おうとしますと、それは壁の中の配線に電気を流すということになるんですね。まあそうですよね。だから、その考え方を変えていた、お客様に変えていただく必要があるんです。要するに、ブレーカーを落としてるわけですから、その非常事態の時、壁の中に電気を流せないわけですね。そういう事態の時に私どものこれは使えるというのはですね、各それぞれの電気機器の隣まで持ち込んで電気を供給するという。ですから分散をする使い方なんです。ことは10個の機器があったら10台用意しなくちゃいけないってこと。10個とも1500ワット必要だったらそうですね。
ああ、要するにその容量に対して台数を置いていくってことだよね。はい。ですから、うん、A と B の機器は足したら500ワットとか、うん、C と D と E を足したら1000ワットとか、うん、そうするとあの2台で済むわけですね。うん、そんな形でですね、まあ、分散をして、消費電力を考えてあのタコ足で使っていただくと、うん、のような商品なんです。なるほどね。それで、まあ、あのちょっと最初からあのご説明をさせていただこうと思うんですけども、うん、あの商品名あのアクエノスと申しまして、はい、でこれあの、まあ、あの当初からですねあの世界中に普及したいという思いがございまして、うん、外国の方に商品名を、まあ、認知してもらいやすい、また広めやすい、広まりやすいあの、そういう商品名を何にしようかなと考えた時にですね、あの意味そのものがもう商品名になってるというようなですねことを考えてあのこれあの名前を付けさせていただきました。うん、はい、でこの冒頭の部分があのアクア、これがあの水という意味がございまして、はい、真ん中がエナジー、エネルギーで、後ろはあのギリシャ語でネオスと言いまして、あの英語になくすと直しますとあのニュー、つまりあの新しいという意味がございます。うん、でこのネオスはですね、実はこの U という文字はこれ、ありません。これあの後からちょっと取ってつけた文字なんです。ですからギリシャ語で言うと NEOS なんですけども、なぜあの余分な文字をつけたのかといいますと、まあ、あのこの事業説明を始めた時にですね、お客様にあのここから、あの呼ぶとですね、エネオス、つまりあのガソリンスタンドのあのエネオスと何か関係があるのって何か言われたわけなんですね。なるほどね。はい、で実はですね、それあの関係を持ちたいと思って実はそれもあの兼ねたんです。今現在は全く縁もゆかりもなくて、契約も何もあのラブコールもしてないんですけども、あの将来的に、まあ、2年前の当時ですね、あの自動車業界に打って出たいということがございまして、で実はやっとあの今年のですね5月から、電気バイク用の電動バイク用 の、 あの緊急充電水発電機というのをあの商品化して販売を予定してるんですけども、まあ、そういった車業界に使う商品だったらガソリンスタンドで置いて販売していただくのが一番いいなというふうにあの夢を描いたもんですから、あのエネオスっていうのを、掛け合わせたわけなんです。ところがあの何のラブコールもしてないうちにエネオスさんに嫌われても困りますので、なんか文字をくっつけようかということになりましたですね。U をくっつけてですね、実はもう一つ意味が生まれたんです。これはですね、水を使った新しいエネルギーを私たちにというような。うん、なるほどね。はい。まあ、そういったあの商品名にさせていただきました。はい、それで、これはあの私どもあの直で広めるということを考えずにですね、一時代天様の通じて世界中に広まっていければいいという思いでですね、募集を始めたのが、一昨年の3月からなんです。はい、で、最初にまずあの会社のご紹介をさせていただこうと思うんですけども、一番左のですね、製造元、技術開発元、こちらはあの QE エナジーと申しまして、まあ、クエストエターナルという、まあ、意味で、まあ、無限ループという意味もございますが、この代表をさせてもらってますあの私あの森俊也と申します。よろしくお願いします。はい、で会社の設立はあの創業が一昨年の3月からなんですけども、会社の役員を選ぶのにちょっと時間がかかりましたので、登記の完了を終えたのが7月の12日になります。そしてあの所在地はあの浜松町という JR の山手線でございまして、はい、分かります。はい、はい、そこ の、 あの駅の真ん前にあります汐留しばり行きビルディングの最上階の21階にございます。はい、そしてあの
代理店様の、お世話をさせていただいてます、まあ、国内の発売元としまして、アクアパワーエナジー株式会社がございまして、はい、代表は同じく私でございまして、この会社の設立は13年前に設立している会社でございます。そして、場所はこの左の QE エナジーの3軒隣のタワーの中にございます。で、海外は会社を、もう一つ、設立しましてですね、実は中国のマカオに会社を設立しまして、そこが日本国以外のですね、国への発売元として設立いたしました。で、これがなんでマカオかと申しますとですね、いろいろまあ理由があるんですけども、今、私どものアクエナスの商品群を製造させていただいている工場が、東京の青梅に業務提携している工場と、それから中国は深圳にございます。そして、この深圳の工場、それからこの会社の設立に関しまして、中国人のビジネスパートナーがいるんですね。で、その人は千葉の大学を出て、日本語ペラペラの中国人なんですけども、まあ、その方の事務所が千葉と深圳にあるもんですから、まあその関係で、まあ、深圳に工場を、業務提携するところを見つけていただいて、そしてその近くに会社を置きたかったんですけど、ただ中国本土には会社を置きたくないなというのがありましたので、じゃあ深圳から車で通えるとこの、マカオの国はどうだということでですね、マカオで事務所を会社設立いたしました。で、もう一つの理由は無税なんですね、この国。そうありがたいです。がございまして。で、あとはこれから関係することに関して、規制が緩いという、そういうこともございましてですね、まあ、いろんな理由を重ねて、まあ、マカオに会社を設立いたしました。で、あと、去年の12月もですね、実はインドと、取引をさせていただくときには、その香港の、会社も設立しておりまして、これはまあ金融センターの、ど真ん中にございまして、現在は4社でもって活動を今させていただいている、ところでございます。それで、私どもの、まあ、目的というんでしょうか、この地球上から停電をなくす、これをですね、一番のミッションとして活動してるんですけども、で、この無電化地域、そして被災地に持続可能で安全を提供するということを広めているわけなんですけども、この無電化地域というのが実は15億人もこの地球上にいらっしゃるということを聞きましてですね、そうすると、無電化地域ってどういうあれなんですか？これね、電気が来てないお住まいの方々なんですね。要するに山間部とかそういうところ。そうですね、電柱と電線が通ってないということで、真っ暗闇の生活をされている方が地球上に15億人もいらっしゃるらしいんですよ。地球上にね。はい。日本にじゃなくて、はい、そうです日ね。本でどれぐらいあるの？そういうところって。ああ、どうでしょうね。まあ、本当、それはサバイバルな人たちだけだと思うんですけど。その世の中に例えばですね、私してるとこでサモアという島、ラグビーで有名なとこですけど、あそこがですね、ほとんど無電化地域らしいんですよ。びっくりするんですけど、海沿いとかですね、それでも発電がないんです。柱4本立てて、それで横の壁もないんですね、空吹き屋根で、そんな家に住んでる人がね、いっぱいいらっしゃるらしいんですよ。ですから、もう非常にまあ、あれ、なんかそっちかな。そちらのバッテリーが少なくなってるみたいだけはい、今、失礼いたしました。ど。まあ、そういうところでですね、で、私はじゃあ、それ以上だなと思ったのはですね、電気は
一応来てるけど、時々停電になって困るっていう声も聞きますよね。まあ、知ってる限りでミャンマーやトルコ、カンボジア、タイとか、オーストラリアとかニュージーランドもですね、びっくりしたんですけど、シャワーで女性がですね、あと髪の毛乾かすのに5分以内にしてるっていうんですね。うん、まあ、そういうのを考えると非常に電気に不自由してるっていうことは、一体何十億人がこの、まあ、そうだよね、海外は安定化しないからね。日本ぐらいのもんだよね、こんな電気が安定してるの。本当そうですね。ですから、それをですね、非常に、まあ、強い需要を感じて、まあ、今日に至ったわけなんですけども、うん、で、この水発電っていうちょっと技術をですね、ちょっとご説明させていただきますと、マグネシウムと空気を、塩水を介して化学反応させるっていう、この技術は実は新しくも何ともないと、もう従来からあって、小学校の時に実験したことがあるっていう方も多い技術なんですね。うん、はい、でこれをちょっとまあ、とは言っても、このまともにこの水発電の商品を商品化して販売してる会社がなかったというのが非常に、まあ、我々ついてたなというところなんですね。はい、で基本的な構造をこの右側にちょっと見ていただくんですけども、このマグネシウムはですね、合金と呼ばれる金属加工したものでございまして、例えば高級なタイヤのホイール、レーシングカーの形のですね、もう700度で燃やそうと思っても燃えないようなマグネシウム合金っていうものを採用しております。でこれをですね、塩水に漬け込んだ状態、これが設定した状態なんですね。でその塩水を入れるケースなんですけども、そのケースが例えばプラスチックで用意したとしまして、そしてその中に塩水が入る、そこにマグネシウムが漬け込む、でここにですね、外部の空気が中に入る必要があるんですね。でそれがこのマグネシウムの、まあ、プレート、板状のものを使うんですけども、この表面積が、大きければ大きいほど電力発電が強くなるんですけども、そうすると一番近いとこに空気が入り込みやすい、そういうふうにこの構造を作らないといけないもんですから、普通のプラスチックの壁じゃなくてですね、空気は中に通す、まあ、当然塩水は漏らさない、こういった壁にする必要があったんです。ですから特殊なカーボン膜でですね、この、表と裏とこの横をですね、そういうふうに、構造を作りまして、そして外から内側に空気が入りやすくしてるわけなんです。でそれでですね、空気が中に入ってきた分は化学反応を起こすということで、このマグネシウムの合金が塩水に溶けながら消耗しながら発電を続けるという、そういう技術なんです。ですから、何十時間か経つとですね、この何十時間っていうのはこのマグネシウムのプレートの厚さ、厚みにもよるんですけども、またはお客様が要求する消費電力量に比例して消耗を続けるんですね。でこれがなくなったら、じゃあ新しいマグネシウム合金と取り替えをすると、交換をするんですね。それがまあ継続的な私たちのビジネスになっていくわけなんですけども、でこういったその技術をですね、これって例えば通常は使わないじゃないですか。はい。で何かあった時に使う とすると、はい、これって、ずっと、塩水につけたまんまの状態で保管しておくわけですよね。あ、これですね、塩水につけた状態で保管をしないように、お客様にですね、
説明をする必要があるもんですから、使わないときは塩水を抜いてくださいと、はい、多少なりとも消耗しますので、うん、使えないですから空っぽにしてくださいということで、保管するときはそのように説明させてもらってます。保管するときは、その使うときにのみ塩水を入れる、はい、塩水は作んなくちゃいけないってことか。そうですね。ですから前もって5% 以上完全に溶け込んだ塩水をですね、ペットボトルにでも作って一緒に保管して備蓄してくださいっていうことなんです。ああ、そういうことね、うん、はい。でまたはですね、その日に入れるっていう形か。はい。で、うん、その必要もない商品を作ったのがこの一番大きいやつなんですね。ああ、はい。これは下がですね、65リッター入る大きなプラスチックのケースのタンクになってますので、はい、独立してそこにずっと保管しておくっていうタイプなんです。それで、うん、いざという時にボタンをスイッチを押すと、ポンプで吸い上げてですね、はい、その中に、はい、注入するケースに水を入れる、うん、で終わったらまた下に水が下がるっていうような全自動になっております。なるほど、はい、はい。で次にまあこの資源枯渇しないかどうかっていうところもやっぱり大事な部分だと思うんですね、はい。でこの時に比較してちょっと東工大学の名誉教授の先生に教えられたのはですね、リチウムは枯渇するよって言われるんですね。あ、まあそうですね、はい。で私はまあ考えたことなかったんですけども、電気自動車1億台生産した頃にはリチウムはもう枯渇して非常に困ることになるとおっしゃったんですね、うん、はい。で1億台というとちょっと少なすぎますねと、中国でも3億台ぐらい走ってるっていうことを聞きましたので、うん、もう完全にリチウムのを変わるエネルギーが必要だなということを感じたわけなんです、うん。でじゃあこれはどうかっていうのを考えますとですね、構造上まあ永遠に枯渇しないと言っていい、まあ、エネルギーなんですね。でこれは空気、まあ、これはまあ問題ないと考えていただいて、塩水、これは海水で発電するんですね、うん。ですから海の水も枯渇しないということを考えますとですね、最後にこう大事なのはこのマグネシウムだと思うんです、うん。でこれは海水に多く含まれてそこから取れるということと、それから地面、鉱山でもう金やレアメタルを掘るために、うん、まあそうですね、掘ってらっしゃる。でそれを取り除いた後の土砂にたくさん含まれているという、非常に都合のいいですね、産業廃棄物並みの土砂の中にたくさん含まれているんですね、うん。でこれを中国ではですね、ただかそれかお金をもらってこのマグネシウムの土砂からマグネシウムを取り出してですね、それで人件費安くてこのマグネシウム合金を作りまくってるんですね。うん。でそれが75億人が発電を始めたとしても減らないのかということを考えますとですね、ここにお話を戻すんですけども、このマグネシウムが発電した後気化してなくなるわけじゃないんです。発電したらした分はですね、この塩水の中に溶けて移動するだけなんですね。まあそうですね、うん、はい。そうするとですね、交換するときに塩水も交換するんですけども、で交換するときはこれ水酸化マグネシウム水になってるんです、はい。これまあ、お医者さんに言わせると下剤と同じだよと、うん、いうことですので、無効害なもんですから台所で捨てていただくんです、うん。でまたは外で使ってたら地面にそのまま捨てていただければいいんですね、はい。そうすると地球上でずっと循環をして使うものになるんです、うん。ですから、この永遠に枯渇しないエネルギーというふうにお伝えしてるんですね、はい。でこの水発電を使った商品化の、まあ、他社さんの、まあ、この第一世代第二世代とこう呼ばせてもらってるんですけども、うん、私どもの商品は第三世代として世界で初めて作りましたと
いうことをお伝えしてるんですけども、きっかけとしましては、この左側の電池なんです。これ、水道水をですね、この炭酸の乾電池と同じこの形してる、この凹凸のある部分の、ここにサイドにですね、小さい穴が開いてまして、そこから水をちょいっとこう含みますとですね、発電が始まって電池になるという商品なんです。これ初めて見ああ、そうですか。ました。で、ここはですね、私、12、3年くらい前の、テレビ番組に出た、それを動画を録画したビデオをですね、知り合いから見せていただいたのがきっかけなんですね。で、それが3年前に見せてもらったんですけども、その古いその番組のやつを見てですね、もうすごくまあピンときたわけなんですけども、で、早速これ購入したんです。アマゾンでも買えるもんですから。そして使ったところですね、非常に消費者として残念に思ったんですね。それはポケットライトのような小さな微弱の電力のやつは光るんですけど、テレビのリモコンまともに動かないんですよ。で、私は不良品捕まされたかなと思ったんですけど、よくこの商品の横を見たら、低消費電力機器用ってちゃんと言い訳書いてあるんですね。ああ、なるほどね。ですから、これはそういう商品なんだなということで、まあ、普通の炭酸の乾電池のようには使えないということで、まあ、ちょっとがっくりしたんですけども、これがきっかけで何とかしたいなと思ったんです。それで、これを作った人を、まあ、調べて、電話をさせていただいたんですね。それが、一昨年の2月の後半だったんです。で、その時に、電話をしたら、翌日、うちに来ていただきましてですね。そして、遠いとこ来ていただいて、それで、実は、もっと強い電力を生んで、発電機というような考え方で商品を作りたいという話をしたらですね、もうその方は特許28件持ってるけども、誰かに譲りたいんだと、売りたいんだと、権利をとおっしゃられたんですね。で、その時にですね、じゃあそれならぜひ、それと開発に協力していただけるなら、その特許全部買いますから、事業譲渡契約しましょうということで契約したんです。で、それからその方を役員に迎えて、それで創業を始めたのが一昨年の3月なんですね。で、その時にもう一つ、その方はこの商品をはん、あ、まあ、卸してらっしゃいまして、それがこのマクセルさんが販売しているこのランタンというものなんでランす。タン。はい。で、これはこのちょっと見えないですけど、裏の方からですね、マグネシウム合金の棒がブツッと差し込んであって、で、塩水を上から入れるとですね、ここで反応して LED のライトがつくというランタンなんです。で、これも商品を買って使ったんですけども、やっぱり電気が弱いと、弱すぎるっていうことでですね、それでまあその方に協力をしてもらって開発したのがこちらになるんです。で、ただその後ですね、開発してようやく完成したのが一昨年の10月の22日でして、で、それをですね、沖縄の琉球大学の名誉教授で、米守博士っていう方がですね、防災の専門家で、知人を通じてですね、ちょっと商品を見せに行ったんです。そしたらですね、非常に感銘を受けていただいて、大きなビッグサイトのようなとこがあるから、そこを借りてシンポジウムやろうというふうに言ってくださいましてですね、それで、じゃあお言葉に甘えてっていうことで、国際コンベンションセンターという大きな施設が沖縄の宜野湾にあるんですけども、安室奈美恵さんがラストコンサートもやったという場所なんですけども、そこで人を集めてたら、テレビ局も、まあ、新聞社も来ていただきましてね、それで記者会見になったっていうのが、まあ、大きく動き始めた第一歩なんです。で、その動画をちょっとね、ご覧いただこうと思うんですけども、ちょっと待ちくださいませ。
全国的に大規模災害が相次ぐ中、長期にわたる停電が市民生活に大きな影響を与えています。こうした中、身近なあるもので電気を作る発電機があるというのです。大型の台風や地震など、全国で毎年のように大規模災害が相次ぐ中、電力の復旧の遅れが市民生活に大きな影響を及ぼしています。ただし、そうした中、災害時においても私たちの身近なあるものを使って電気を作る新しい発電機が昨日宜野湾市で発表されました。今回発表されましたこちらの発電機、中に入っている塩水だけで電気を発生させています。しかしそれによって扇風機や蛍光灯、そして冷蔵庫まで複数の家電製品を動かすことができています。水発電の開発者の石川忠さんと QE エナジー社が発表した水発電機アクエネオス、2リットルの塩水を入れることで身の回りの家電をおよそ100時間動かすことができる電気を作り出すといいます。発電機の中に入っているマグネシウムの板が水と酸素に触れることで化学反応を起こし電気を生み出す仕組みになっているということです。ガソリンを使用する従来の発電機より安全性が高く、水を入れなければ放電もしないため長期の備蓄も可能だといいます。県内ではインフラ施設の多くが津波浸水想定区域内にあるほか、県が指定する避難所716箇所のうち発電機を所有しているのは半数以下の317箇所に限られていて、被災した際には各地で電力不足に陥る懸念が指摘されています。自然災害の脅威が増す中、新しい技術、水発電が今後広がりを見せるのか注目を集めそうです。 VTR では発電に塩水を使っていましたが、真水や尿でも発電することができて、特に尿は電気を効率よく作り出すことに向いているということです。このアクエネオスについて詳しくはこちらですね、 QE エナジーのご覧の番号にお問い合わせください。まあ、これがきっかけで、フジテレビさんもうちに来ていただきまして、それで、一台お貸しさせていただきましたところ、目覚ましテレビにも出していただいたんです、ね。なるほど。ちょっとこの、その時の撮影もどうぞご覧ください。先月発売したこちらの発電機、身近なあるもので発電できます。それは、そう、水を注いでスイッチを入れれば発電可能。海水や泥水、醤油など水分であれば何でも発電できるという優れもの。 2.6 リットルの水分で100時間連続発電可能。スマートフォンが最大で800台充電できます。水分を入れ替えれば半永久的に使えるんです。まあ、というようなことでですね、その後、去年の7月5日にですね、2つ目、3つ目の商品を開発しまして、そして、この時もですね、鳥取で、記者会見を行うことになりまして、山陰中央テレビ局様と、それから日本海新聞社さんというところが来ていただきます。でその1週間後の日曜日の22ページに掲載していただいたのがこの記事なんですけども、で私がこの、左手に触ってるこの、まあ、世界最小の発電機ということで呼ばせてもらってるこのミニという商品、これはそれぞれ、あとこの黄色のもう少し大きいやつですね、これ目的をですね持って、まあ、生まれてるんですけども、一番最初にこの、開発したこの商品はまず、か弱い方がエレベーターも止まってる時に2階3階に持ち運べるもの、
これをですね、非常用として考えて、まあ、真っ先に作りましたので、どうしても発電力がやっぱりその面積で分しか生まれないもんですから、最大35ワットまでの、消費電力の商品なんですね。ですから冷蔵庫とかは使えないわけなんです。そうですね。はい。で、いろいろお客様に言われたときにですね、うちの主人はずっと出張や外出ですよっていうことを聞いたときに、家にいないときどうするんですかっていうことをね、提案されたんですね。それで、じゃあハンドバッグにも入るものを作ろうということでですね、生まれたのがこの商品なんです。それで LED ライトをまぶしく光らせるということと、USB の差し込み口を一つついておりますので、USB 家電なら動くという商品なんですね。で、それを最大80時間連続で使うこともできますと、累積でも80時間使えるっていうような商品を開発したわけなんですけども、それをカートリッジを交換することによって、さらに同じように継続して発電をしていただくという商品なんですけども、で、その時に今申し上げました、せめて停電が長期化したらやっぱり肉は腐るから冷蔵庫は使いたいという声も非常に多かったんです。ですので、この黄色のやつはですね、またちょっと画期的なことを生みました。これはですね、最大200ワットまで出力する、冷蔵庫も使える水発電機も、この水発電っていうのはやっぱり化学反応なもんですから、電圧がある程度はこの、上下に波があるんですね、ピタッと固定して、リチウムイオンバッテリーのように電気を安定して供給するっていうものではなくて、ある程度はその波があるんです。で、それを考えましてですね、うちの技術人はですね、こちらリチウムイオンバッテリーも併用でニューハイブリッド方式にしようということでですね、開発した商品なんです。ですから、こちらには裏にですね、リチウムイオンバッテリーを搭載しておりまして、そして両方の力でですね、電気を継続して、使っていこうということでですね、この重さが14キロにとどめましたので、まあ、男性なら持ち運びができるという範囲で作った商品でございます。で、この後もうさらに大きいものをですね、開発したわけなんですけども、で、まずはその基本の技術のですね、権利関係なんですけども、国際特許は今弊社で出願中でございますが、実用新案の方はもう取れました。これが去年、5月の26日に登録していただいた、実用新案でございます。で、弊社が権利者になっておりますが、この内容をですね、ちょっと特許のホームページからですね、どなたも閲覧できるものでちょっとご覧いただきたいと思います。QE エナジーの会社を、入れて検索しますとですね、現在取れているものが表示されまして、で、こちらが先ほどの、実用新案登録3226310号で、これを検索しますと、まあ、全てのこの書類に関してですね、ご覧いただけます。で、図面もですね、このようにご覧いただけるんですけども、この先ほどの第1号機これボディでございます。で、その中身をこう図面でこのように図解してるんですけども、この部分がですね、要するに特殊なカーボン膜になっております。そしてこれが5つのケースがこうくっつけてあるんですね。で、次のこう、まあ、まさにこれが第1号機の、
図面でございます。そして、このような形でですね、この中にマグネシウムのプレート、薄っぺらいプレートがですね、ズボッと中に入るようになっているんです。で、その図面がこれになっています。こういった形でですね、このケースの中で発電が起きるということでですね、もうまさにこの実用新案というのは弊社の技術でございますということになります。はい、ということでございますので、一番最初当初にですね、うちの事業譲渡契約をして、役員に迎えた方のお話をね、ちょっと余分な話なんですけどもしておきますと、実はですね、残念なことにこれを卸をされている製造元の人は技術者じゃなかったんですね。特許は所有持ってらっしゃるんですけど、でちょっとテレビに出て有名になってからですね、何かちょっと指摘に問題を起こされましてですね、それでまあ私どもはやめてもらったんですけども、まあこの方のこれに関する特許はですね、私どもの水発電機には抵触しないということが明らかに、なりましたので、それでまあこれの実用新案は弊社になっております。じゃあ次にですね、まあ、余分なお話はちょっと置いておきまして、それでこの水発電の応用の用途、まあ一昨年に始めた頃はですね、発電機としてモバイルバッテリーの代わりとして、そして簡易発電施設として、この簡易発電施設っていうのもですね、やはり冒頭にお伝えしました壁の中の配線を利用しない方法、これが大前提で今までの、まあ、固定概念をですね、外していただく、そういう必要があるんですけども、ここに、まあ、必要な電気機器の隣まで持ち込んで、電気を供給するという、そういうものになります。で、今後このようにですね、車関係に、行くわけなんですけども、ちょっとご覧いただきたい動画がございます。実はですね、これ中国で実験をしていただいた、でそれの動画を送っていただいたんですけども、これが水発電機でして、1,2,3,4,5,6 並列でつないでいただいて、まあ、後部座席をまあ改造したこれナンバープレートついてない車なんですけども、普通に動いてるんですね。でただこれナンバープレートついてない車を使いましたので、まあ、最大時速を50キロ守らされて車を動かしたそうです。で、後でこの撮影の後の報告のこの、結果報告のデータが見ていただけるんですけども、まあ、このようにその後ろをですね、見やすいようにわざと開けながら、ね、録画していただいたんですけども、これ走行距離がびっくりしたことに600キロ実験されたんですね。でその600キロ走行するときに、まあ、例えば電気自動車だと、まあ、1回は多分充電しなきゃいけないと思うんですけども、この場合はですね、水を足しただけというような、まあ、驚くべき結果になったんです。ですから今後もですね、まず最初は、まあ、水発電機自動車、それで喧嘩を売る前にですね、今は、もうメジャーな電気自動車の非常用電源として、まあ、充電ステーションがないとこれ大問題になりますから、そこをですね、
私どもが入り込んでいきたいなと思ってですね、充電ステーションが毎日なくても私どもの水発電機で、車のリチウムイオンにバッテリーに、充電をする、こういった要するに非常用の手助けとしてですね、商品開発をして、まずは今年5月から発売予定しているのは電動バイク用なんです。ですから今インドともですね、車の会社と今商談をしているところなんですけども、そしてその次は車用ということで今進んでいこうとしております。まあ、こんな形でですね、7万2000ワットアワーの電気の容量、それから180キロの重さ、これ水たくさん含んでますので、ただまあこの車に関してはエンジンはいらない、ガソリンタンクもいらないという状況でありました。そして、600キロ走りまして、途中で水加えただけで終わったということで、最大時速が50キロという報告でございました。で、商品群をですね、ちょっと金額も兼ねてお伝えしたいと思うんですけども、一番最初のこのミニタイプは本体が1万9800円で販売しております。LED ライトで使うときは、80時間は持ちますよというマグネシウムの消耗ですね。そして、USB で電気を供給するときは24時間ぐらいということで、やはり消費電力量に応じて、マグネシウムの消耗は変わるということを意味しております。で、代理店様にセールス用のビデオとしてこれ作ってありまして、ちょっとこれをご覧いただきたいと思います。非常に簡単でございます。カートリッジの交換とかですね。
というような商品でございます。はい。で、次の商品がですね、こちらの第1号機なんですけども、これはもう、いっぱいその開発したいことがいろいろ浮かびましたので、現在はもう完売にして、販売終了になっております。ちなみに金額は27万8千円だったんですね。はい、で、あとカートリッジの交換するカートリッジのワンセット、これは3本まとめてまんべんなく消耗するものですから、交換するときは3本まとめて交換していただくんですけども、それがワンセットで、2980円で定価をつけております。でこちらは5枚セットで、1万2800円でした。で今主力の商品になりますが、こちらの最大出力 200W ということで、これが 35W ですから5倍強の、パワーと、だいぶ上がる、リチウムイオンバッテリーとのこのニューハイブリッド方式ですので安定してですね、電気を供給できるようになったということと、それから、ちょっとこれをですねビデオもご覧いただきたいと思います。でさらに交換が簡単になりました。ちょっと説明をさせていただきますと、インバーターと呼ばれるものですね。これで DC の直流の電気を送りますので、この AC に変換をすると、これも付属でついております。そしてこのついているこのインバーターにはですね、USB の差し込み口も2つついております。ですからこの商品で USB 家電は4つ使えるということと、それからこのジョンソンターミナル、じゃなくてこの 12V の差し込み口もございます。で、この実験の時にですね、全部同時に稼働させた電化製品を言いますと、まず USB 家電の LED ライトが1本と、それから USB 家電の扇風機が1つと、そしてこのインバーターから普通の一般のスタンドライトが一つ、そしてインバーターに内蔵のこの USB 供給口からスマホの2台の充電と、そして後ろの冷蔵庫と、これを全部同時に稼働させながらの撮影でございました。
というようにですね、非常にあのカートリッジの交換もあの簡単になっております。これって自治体に対しての売り込みとかってやってるの？最近あの先日決まったところもですね、岐阜県の、ちょっとなんとか市なんですが、あの3月31日までに納入するっていうことでもうご注文いただきまして、あのこのボックス200をですね納入することになりました。で、去年はですね、あのこちらの商品、これですね、ネクスコ新潟さんとかですね、あの岐阜県庁さんとか、それから三重県の紀北町にもあの納めております、で今後はですね、あのこれを主力としてあの納めていくあのことになっております。なるほどね。で、来月一応発表する予定のですね、あの商品もあのちょっとお話ししておきますと、これあのさらにちょっと、パワーアップして、その代わり重いもんですから26キロほどあるんですね。ですから、あのこれ転がしてキャスターをつけますので、あのまあキャリングケース型というようなタイプになります。で商品 の, あの金額なんですけども、こちらはあの本体代が49万8千円と、それで交換するカートリッジはあの1セット10枚ありまして、これがあの3万9800円になります。でところがですね、今現在あのこちらもまだ発表前ですし、それとこちらが今もう完売に終了してますので、まあ、あのやはりあの49万8000円があの厳しいという、まあ、ご家庭のためにですね、これなんとかしようということでですね、今あの、まあまあ、私どもの2周年記念がもうじきやってきますので、あのそのキャンペーンとしてですね、これを1台代理店様に仕入れていただくとですね、これを10台プレゼントしております。ですので、これをあの1万9800円だったらそのまま売っていただいてですね、10台売れたらあの20万ほど売り上げが上がりますので、それを考えるとこちらは29万8000円で口頭で値引きして売っていただければどうでしょうかと、いうふうにですね、今あの代理店様にご案内しております。で私どもあのその安売り合戦でですね、あのこれ容認したらあの結局量販店が勝って小規模の代理店さん売れなくなって倒れちゃうということも考えましたので、あの昔資生堂やドコモがやったようにですね、あの希望小売価格を徹底してあの大手さんの代理店さんにも守っていただいてですね、それで小規模の代理店さんはそこに営業に行った先で口頭で値引きしていただくというやり方でですね、どなたも1台しか売れなくても儲かるというふうにですね、あの秩序を持って今やっております。で、最後にこの究極のこの非常宣言なんですけども、こちらのちょっと中身を先に申し上げますと、このような構造になっております。もうインバーター内蔵ですので、ここにですね、コンセントがあります。ですから、例えば仮にこれがまあ医療機械だとしましたら、この病院の壁だとしますと、今現在こうつないでいらっしゃると思うんですね。それをですね、外してこの医療機械をここに差し込んでいただきます。後ろから出てるコードをですね、壁に差し込んでいただいて、そうすると通常は、電気がここに流れて通過してここに行く、これをスルーでずーっと続けているところを、いざとなった時に、電気が止まった時にですね、これがタイムラグゼロで、同時にですね、まずこのメガ700の搭載しているリチウムイオンからバッテリーから電気を供給始めます。そしてその容量が 70% 減ってきた段階で自動的に、下にある塩水をポンプが吸い上げて、そしてケースの中に入れて水発電が始まります。
そして生まれた電気を、サイドにあるリチウムイオンバッテリーに充電を始めるんですね。そういった方式になりますので、最短72時間は、手術中のお医者さんも停電に気づかないというような想定で作られました。なるほど。で、中のちょっと構造をですね、ご覧いただこうと思うんですけども、サイドにリチウムイオンバッテリーを搭載しておりまして、そして、中はですね、このような構造になっております。ここがですね、65リットル塩水を溜めておくタンクになります。そして自動的にある時ポンプで水を汲み塩水を汲み上げてここに入れると、そういう形になります。で、リチウムイオンバッテリーを使っているということでですね、もう一つね、代理店様にとっては利点があるんです。それはですね、ボックス200、オレンジのやつもそうなんですね、どういうことかと申しますと、仮に塩水を入れるのが忘れてたと、で真っ暗闇になった時にですね、あれ塩はどこだっていうことになると思うんですね。そういう時もですね、リチウムイオンバッテリー搭載しておりますので、とりあえずそっちが稼働するって感じ。そうなんです。スイッチを押せば、とりあえず稼働しますと。そしてゆっくりと塩水作って入れていただくと、いうような、緊急事態にホッとしていただくということもあります。それともう一つはですね、プレゼンに毎日歩いていただいたときにですね、毎度毎度マグネシウム発電してると、やはりカートリッジの消耗結構バカにならないと思うんです、ところがですね、プレゼンの時は発電をささなくてもですね、要するにスイッチを入れたら電気は供給できるんですね、ですから、そういうリチウム、はい、リチウムでね、そうなんです。ですから、理屈を説明してですね、わざわざそこで塩水入れてくれって言わなければですね、マグネシウムの消耗しなくてもプレゼンはできると。なるほど、はい。マグネシウムの、消耗ってどれぐらいなの？はい、こちらの商品は30時間です、約。それでだいたい消耗しちゃうわけだ。そうですね、累積ですけども、はいはいはい、スイッチを切ってるときは消耗しませんので、こちらに関しては72時間ですね、最短ですけども、はい、マックスで電気を使ってその時間なんです、ですからお客様がマックスで使わない時の時間は長持ちするんですね、マグネシウムが、ですから30時間って1日ちょっとじゃないというのは間違いでして、寝てる時はそんなに電気使わないと思うんですね、はい、それを考えるとやはり2日とか3日持つんじゃないかというふうに思っております、なるほどね。その間には電気が復旧するでしょうということだよね。そうですね、で復旧しなければカートリッジを交換していただくと、ですからいかなる事態でも安心してこの消火器と同じように備蓄していただけるということですね、やはりそこが蓄電池だと中途半端だと思うんです。 2,3 日で大丈夫だろうって言っても、それより長期化したらどうするんですかっていう、ですから万一っていうのはやっぱり火事と一緒で、万一の時に何とかしなきゃいけないということを考えますと、万一長期化してもということも必要だと思うんですね。で、あとはですね、あともう一つ、この東京工業大学名誉教授の矢部先生が開発してくださいました、これからの電気自動車に、関係する水発電機ですけども、こういう形でですね、充電するとこがなくて困るという事態もですね、私どものこの
まあ、この矢部先生の水発電機があれば、車に充電しながら、走ることができると、まあ塩水だからね。そうなんですね、うん、はい、で第1弾の商品がコンパクトな、この弁当箱サイズなんですね、まあ、小さいノートパソコンぐらいの表面積で、厚みがこれ10センチぐらいです、縦。こういった大きめの弁当箱ぐらいのクラスでですね、200ワットぐらいの出力で使うなら 2.5 時間持ちます。ですからこれ短いんです。ですから、考え方、言い方によってはですね、走る方によってはこれ短距離ランナーみたいなもんですね。で私どものアクエネオス開発しているものは長距離ランナーということで、このメガベイ500は、ウサインボルトだということでですね、説明しております。ですから頻繁にはこのカートリッジの交換は必要なんですけども、高出力だということなんですね。ですからこれをバイクのケースの後ろに積んどけばですね、まあ長距離で、充電ができないといった時でもこれで充電をして賄うという、まあ電動バイクの非常用ということになっております。これでも高いんでしょ、出力が大きいとなると、まあ、一応ね19万8000円で販売していく予定になっております。例えばあとは、まあ、量産によってですね、値段は当然下がっていくと思いますので、そうだよね、はい、今は100台単位ですのでそこはやはり物の進化ということでご了承いただきたいと思いますね。例えば今のやつを半分にして、はい、自転車に乗せたらどう？はい、半分にすることも当然できます。というか、これちょっとご覧いただきたいんですけど、その半分での実験をですね、ちょっと見ていただきたいと思います。うん、まさに半分なんです。うん。っていうのは、なんだっけ、電動の自転車、はい、なんかはバッテリーだけでやっぱり7、8万するじゃないですか。はい。だからこれに変えられるようなものになれば、はい、一回買っちゃえば相当持つってことだよね。そうですね。あとはマグネシウムのカートリッジはこれは安いもんですから、うん、それを常時交換して使っていただくということですね。うん、で非常に経済的ですし、魅力だと思います。そうだよね。その辺、そっちの方が電動バイクより美味しいんじゃないかなと思うんだけど。そうですね。いや、本当その通りです。ご提案ありがとうございます。あとこれを需要がだって自転車の方が多いでしょ。そうですね。まあ日本はもうもちろんそうだと思います。そうだよね。まあ将来的にはですね、2030年度にはもうガソリン車作っちゃいけないっていうふうに。まあそうですね。それもあるし、ね。はい、うん、まあ、将来的にはこの電気自動車まで全部賄おうということで商品化していきますので、まあご期待いただきたいと思います。うん、で最後にまあほとんど商品説明終わったんですけども、はい、よくご質問いただくのはですね、うん、営業行くのに一番売れるようななんかノウハウ、なんか切り口とかなんか聞きたいとかいうことを、うん、お話伺ったりするんですけども、うん、実はですね、一番効率よく利益を上げる方法っていうのを去年生み出しました。ちょっとこれご覧いただきたいんですね。
用で電気を供給します。ドローンの管理施設の工場マンションのブーディングは全てお任せください。世界を変えます。国際特許出願中、実用新案登録第322-63105、水発電機が世界を変えます。実はですね、こういった展示会に去年、4回出まして、うん、でそれで素晴らしい結果が出たんですけども、これ実は私ども直接お客さんを取ろうとしてですね、参加してわけじゃなくてですね、うん、ここにちょっと先着なんですけど、その一大店様にここでやりたいっていう方を、この手を挙げていただいた 6名の代理店様にブースを陣取ってもらってですね、ちょっとあることをやっていただいてるんです、うん、これ一時代店様なんですけども、でこれうちの総合カタログなんですね、うん、でこれにこの代理店さんのこの名刺をホッチキスで留めていただいてですね、これをもう配りまくっていただくんです、うん、ブースの前を陣取っていただいて、うん、でこれでですね、来場者の方がたくさんうちの目の前にいらっしゃるんですけども、うん、これ先ほど見ていただいたようにスピーカーでうるさいとこうクレームを言われながらも、私ヘトヘトになるまで選挙の演説のようなことをやってるわけなんです、うん、そうするとですね、周りを通行してる方が、うちの会社名も水発電機も何にも知らない方がですね、あそこで吠えてるのは 何かなと思って来てくれるわけなんですよそれでもうすっごい盛り上がるんです、いつも。なるほど。それでここでお渡しになさるとですね、名刺の交換が始まるんですね、うん、そして名刺交換していただいた名刺をですね、私どもにリストをご報告いただくんです。で、なんでかと言いますとですね、うん、このお客様が後日代理店様に直接話しかけてくださればそれでいいことなんですけど、中にはですね、代理店さんに連絡しないでうちに直接アプローチする方がいるんですよ。ああ、なるほど。はい、そうするとですね、そこでやっぱり一つのルールを決めたんですね、うん、私どもが把握している必要があると。そうすると調べてですね、あ、今日連絡来た方はこの代理店さんの配っていただいた名刺のおかげだっていうのが分かるんです、うん、そうしたら全部振りますので。であともう一つはですね、大手の会社の方がですね、うちと商品の取引をしたいと、代理店をしたいっていうことをですね、やはり直接ラブコールされるんですよ。でそんな時にですね、この名刺をリストいただいてるとすぐ分かりますから、代理店様と相談するんですね。でその時に、上場している大企業さんだと小規模の一時代理店様にですね、その下についてやってくださいっていうのはおそらく無理があると思うんです、うん、そういう時にですね、一応取り決めを決めまして、毎日直でないとやれないというふうに言われた場合はですね、この大企業さんは
私どもが直接取引を始めますと、その代わり仕入れの、発注が入るとその金額のですね 3% をずっとこの名刺を配っていただいた代理店様にずっとお支払い続けます。ですから初回例えば数百台とか1億とか言って入った場合、その1億なら 3% の300万を翌月にお支払いしますと、でその翌月じゃあ今度1000万の発注が入った、そしたらその 3% の30万をまたこの名刺の方にお支払いします。こういった形でですね、仕入れが発生すればその金額の 3% をずっとお支払いしますというルールを決めてですね、この、私どものこの出店をしたこの展示会にシェアをして陣取っていただいてですね、この名刺を配りまくっていただくと、カタログを、これがまあ最高の営業になるということが、あの結果が出ましたので、これをですね、ただ6社限定ですから、先着になっちゃいますけども、これをですね、今お勧めしてるわけなんです。2、3日の停電なら何でもいいでしょう。長期停電となれば蓄電池は使えなくなります。洪水水害となればガソリン発電機はエンジンがかからない。長期保管しているだけでもエンジンはかかりにくい。洪水水害となれば屋内配線がずぶ濡れになりタワーマンションが停電になります。カートリッジを交換するだけで例え物の中海岸沿いであっても発展途上国の地球上すべての停電をなくす究極の非常用電源防災最強水発電機の誕生です。というな感じですね、もう毎回非常に盛り上がっておりますので、ぜひこのね来月もですね、この2月17、18、19と、これ名古屋で同じように最大の防災がございます、はい、そしてそれとこの注目するのは24、25、26の幕張メッセのこの自治体向けの、これもですね、こんな最中にと思って私はびっくりしたんですけど、今やってる13日から のビッグサイトの他の業種なんですけど、すっごい盛り上がってるんですね、来場者があって、ですからそれびっくりしてるんですね。ですからこの2月もですね、相当盛り上がるんじゃないかと思います。でこの自治体向けにはですね、経営なんとか電鉄、有名なですね、電車のところの役員の方がですね、やっぱり見に来たいということで、ここに来たいっていうね、ラブコールのメールもいただきました。そんなのもですね、
やっぱりたくさんの、やっぱり決裁権のある方もたくさんいらっしゃいますので、特にこの自治体は観光庁とか、まあ、全国からいらっしゃいますから、それを名刺を配った方の勝ちというふうになっておりますので、ぜひこのね、まあ、費用負担はあるんですけども、これはまあ最高の営業の場所だと、コネも飛び込み営業も何もしなくてもですね、向こうから来ていただく、これはもう最高のまあ営業のノウハウだと思っております。ですからそういうのを活用してですね、ぜひまあ一緒にこの世界に先駆けて、この非常用電源を普及させていただきたいなと思っております。メールで構わないんで資料を送っといてもらえますか。はい。で最後にこの募集要項だけちょっと説明しておきますと、一時代店様、間もなくちょっと締め切るかもしれませんが、この販売権利金を100万円頂戴してるんですけども、はい、これただいただいてるわけで非常に助かってるんです。それはですね、今このコロナでやはり営業がブレーキかかってる代理店さんが非常に多いんですけど、やはり私どもこの権利金を頂戴しているおかげでですね、この1年もあっという間に開発を進めてるんです。これはもう一重にもうこの権利金をいただいているおかげなんです。で、ただこれもいただいているわけでございませんでして、こちらに書いてます、私どもの、発展とともに利益をシェアしたいんですね。ですから、世界売上の経常利益が出たとき、それの 5% 分をですね、一時代店様の数、今50社ほどです。もう人数で均等に割ってですね、このもう山桶を続けていこう。これをですね、ずっと決めております。それは契約書にうたってサインさせていただいております。で、これが募集枠が300限定ということに書いてはいるんですけども、大事なのは代理店様の数じゃなくて、実際に商いの数だと思っておりますので、例えば1代理店様が1ヶ月に100万円の仕入れを起こしてくださると、それかける100社ならば月商1億になるんですね。それが一つの目安に考えております。代理店を募集を打ち切る目安にしておりますので、まだ50なんですが、最近バッテリーの有名なメーカーさんで商事会社があって、名古屋と東京に行ってきたりとかですね、今買収劇で非常に有名になったホームセンターの大手さんとか、もう代理店役所の名前はちょっと言えないんですけども、で代理店契約書のもうリーガルチェック終わったから、じゃあ早速っていうことになって、まあ、時間の問題になってる大企業さんの契約がですね、まあ、なんとかハウスさんもございまして、それはもうみんなこの展示会のおかげなんですね。ですから名刺を配った方の勝ちということで、今後発注数の金額の 3% をずっとお支払い続けていくことになってるんですね。でそういうところがですね、 OEM 契約もしますということで、例えばなんとかホームブランドで作ることも今検討されてますので、100台300台、まあ300台が最低発注数になるんですけども、そういうことになるとやっぱり月商1億っていうのが簡単にこうこれから達成しそうになってきたんですね。なるほど。のでそれを達成したら、その翌月にはもうこの1台店の締め切りをさせていただくんです。でその後なんですけど、私どもは全一大店様にですね、大きな商いをしていっていただきたいんです。そのことに目標にですね、私どもは経費をかけて皆様の下についていただく二次大店を説明会を始めます。それで、この二次大店をですね、申し込みを取ったらそれを最寄りの一次大店さんに紹介していきますので、それでですね、全ての一次大店様が大きな商いをしていただくようにして、そして仕切りがですね、このようになっております。ノルマも何もございませんので、1台お客さん注文来たっていう時にですね、仕入れしてくださいということで、その場合は73掛けになります。で10台単位だと65、30台だと6掛け、100台で55掛けで、500台で半額と、1000台なら45掛けということでですね、
もうどなたの一時代点も私どもが二次代点をこれから説明会 Zoom でもってですね、どんどん広めていって最寄りの一時代点さんにくっつけていきます。それで大きな商いをねしていただけるようにしたいなという、そういう計画で動いております。で、あともう一つは一番冒頭に言いましたけども、メーカー小売価格の表示の徹底ですね。見積書からもうネットの価格から宣伝まで全部この希望小売価格に徹底して、それで高騰で小規模の代理店さんはうまく高騰で値引きして安売りでたくさん売ってくださいということをですね、決めて、つまり量販店や大手はもうこれを守らせるというふうな方式でですね、全ての販売をする方が儲かる仕組みをですね、目指して今やっております。なるほど、わかりました。で、これをですね、LINE でもしよろしければ、はい、つなげていただいて、これ PDF になっておりますので、ああ、はい、全部お渡ししたいんですね。ああ、はい、これちょっと私のアドレス分かってますよね。あ、はい、メールの方でいただいた方がいいかな。あ、そうですか。はい、あとは代理店専用のその勉強会とかですね、はい、情報配信はLINE アットでやってるもんですから、あ、 LINE でやってる、よろしければ追加でこの、はいはい、今、じゃあこれで LINE 登録する、 QR コード読んでもらってもいいですか。はい、うん、わかりました。じゃあ後でちょっとやっておきます。はい、じゃあそんなところでですね、はい、よろしくお願いします。そしたらこの PDF の方、メールアドレスの方に送っておきますので、はい、お願いします。はい、よろしくお願いします。ちょっとね、本日長々と、ありがとうございました。結構かかったね。はい、だいたい1時間半かかるんですね。わかりました。ちょっと資料もう一度見て検討しますんで、はい、早急によろしくお願いします。はい、中田さん、はい、後で、はい、私の方からメールしますので PDF お願いします。はい、お願いします。はい、失礼します。はい、